はい、どうもおはこんばんちは、ウエスタン木村です。今回はですね、イベントパーティーについて話したいと思います。後で褒めてあげてくださいね。はい、デッキ編成、イベントデッキですね、パーティー見ていきます。ですね、現在私はこのようにパーティーを組んでますけども、なぜかというと、ここですね、ヘルプの横にあるこのマーク、このマークがついている、キャラクターが対象になってるんですけども、ここクリックすると、そのイベントボーナスの一覧が出てきます。で、ボーナス1、2、3、4、5、6ですねとあります。で、ボーナス1の方を見ていくと、スカーフですね、これが獲得数が 10% アップ、涙石、累積ですかね、ドロップ率がアップ、ビアップですね、対象みなし語が芝居、サリー、ポカとなっています。で、ボーナス2を見ていくと、対象が先進なんですけども、ミッドウェイになっています。こちらの方もね、 15% アップと小アップっていう風に、どんどんボーナスが上に上がるにつれて、ドロップ率が 20% とかね、中アップとか、30% アップ、特大アップっていう風に変わっています。そうですね、やはりね、SSR が揃ってくると、全部イベントの、SSR が揃ってくると、対象のイベントアイテムがね、ドロップ率がアップしてくるので、ここら辺をきちんと見ていくといいと思います。ちなみに河野城とリゼロッテは後半にガチャで出てくると思いますんで、ゲットできたらと思います。リゼロッテは先進ですね、先進となっております。で、ボーナス6が経験値がね、300% アップするので、対象を見ながらなって、やって組んでいくといいと思います。なので私はアーサーと、しおり、みすず、ヘンゼル、グレーテルがいるので、 SSR でね、いるので、これで揃えてやっています。ちなみになんですけど、先進の編成で、ちょっといろいろな方に聞いてみたんですけども、わからないのがあるので何とも言えないんですけど、先進が枠に入ってればミッドウェイですね、ここ今回対象なのがミッドウェイなんで、ミッドウェイがここにどこかに入ってればいいという意見もあれば、召喚しないとダメですよっていう意見もあります。これについてはよく分かってないので、謎のままにさせてください。ご存知の方が いらっしゃいましたら、コメント欄の方に、書いていただくとありがたいです。そんなところですかね。今回のイベントはね、こういう風な感じで、レベルが低くてもね、 EX まではエキスパートまではね、クリアは確実に、できていますので、問題なく、レベルが低くでも問題なくいけると思います。現在ね、ミッションの方もこちらをご確認ください、もうクリアしちゃってますし、こちらをご確認ください、交換の方もだいたい終わっちゃってます。あとはもう全部取りに行こうかなっていう感じですね。最終的にはゴールドだけ交換っていう風になりますね。累積の方もだいたい交換が済んでる感じですね。あとは自分の中での目玉は SSR のね、異物継承機と復刻武器の引き換え券ですね、こっちを交換できたらもう言うことなしだという感じです。はい、ではですね、これで、動画の方終了させてもらいます。最後までね、動画をご覧になっていただき誠にありがとうございます。またね、
どっかの動画でお会いいたしましょう。ではラスバタイ。最後までご覧いただき誠にありがとうございます。ご意見ご感想などありましたらコメント欄にお願いいたします。動画の評価チャンネル登録していただけると大変嬉しいです。またどっかの動画でお会いいたしましょう。ではラスバタイ。